ジャズで生活の彩りをどうもこんにちは、ジャズギタリストレイダー池です。ということで今日はメジャーペンタ第2弾メジャーのブルーノート。では今回は前回から引き続きメジャーペンタの続きとなっています。でマイナーペンタに比べてメジャーペンタってどれぐらい弾きにくいと、前回そういう説明しましたね。で弾きにくいポイントいくつか挙げました。ポジション的にまずそもそも弾きにくい、2つ目がマイナーペンタと比べて、スケール弾いとるだけじゃなんか雰囲気出んとありましたね。でこの今日やるのは3つ目、何かを足すとどれぐらいメジャーペンタがかっこよくなるよっていうところですね。ちょっと聞いてちょうよ。マイナーペンタって一つどえらい、かっこいい音あるがね、感情的になる音というかね、それ皆さん知って見えますかね。みたいなこの音だね。今のはマイナーペンタにある5つの音にブルーノートを足した音ね、すごい感情的でかっこいいよね、ブルージーだよねって言われるよね。でマイナーペンタについてはまた次回詳しくやっていきますが、今回メジャーペンタにもそのブルーノートっていうのが隠れてますよっていうところです。最初のね、サンプルの演奏を聞いていただいた通り、なんか余計な音入っとったよね。でこれがメジャーペンタのブルーノートと捉えていただければ、どれらいメジャーペンタが簡単に弾けるようになってきます。では実際に何の音だというと、マイナーサードです。はい。ではとりあえず、形式的にメジャーペンタのスケール一緒に弾いていきましょう。これだね。12356123561となってます。これにという音を足すだけです。正式にこれはブルーノートとは言わないんですけども、皆さんマイナーペンタ慣れとるじゃないですか。だもんでそのブルーノートを使う感覚でこのマイナーサードを使うことによってメジャーペンタがどえらい弾きやすくなるよっていうところで、僕が勝手にメジャーのブルーノートと勝手に呼んでおります。でここでやってほしくないのがメジャーペンタのこのスケール表みたいなのあるよね。これを覚えないでください、この運指というかね。で前回何やったかというと、まだ見て見えない方いると思うんで、 C の6を意識してコードトーンね、1356のコードトーンにナインスを足すだけで、メジャーペンタになるよというお話だったね。なので基本的にコードトーンを弾いてる感覚に近いというところを、お話ししました。こっちも同じですね。135613561にこれにナインスを足していくよっていうところだね。なのでしっかりこのコード6の音を意識してくださいっていうところだね。ではこの6弦ルートにも、メジャーのブルーノートフラットサードを足してみましょう。123356123356123というところです。ではマイナーサードの使い方、とりあえずやっていきましょう。ワンツーという感じで引っ掛けるパターン、マイナーサードからメジャーに行くパターンだね。こういう音の使い方ではこのパターンやってみましょう。ワンツースリーフォーワンツースリーフォーという感じだね。どこで入ってもいいんだけど、ワンツースリーフォーでもいいんだ、どこでもいいんだけどね、こういう一つのメジャーのフレーズ覚えておきましょう。でこの時に僕が一番注意しているのはメジャーサードをとりあえず見とくってことです。ここをしっかりキーポイントとしておく。でその後にコードトーン
だね。なのでメジャーペンタのこのスケールのね表というかは全く意識してないです。しっかりここのコードの形が見えてる。でその上でメジャーサードちゃんと見とくというところです。ですね。今ここでやりましたが低いところでもやりましょう。ワンツースリーフォーワンツーだね。こっち開放弦になるから高い時やる時にここのねコードしっかり見てやるという感じです。で今度6弦こっちワンツースリーフォーワンツーねこっちでもいいワンツーこっちでもいい両方できるといいでしょう。ここもねで高いとこもこっちの円柱だけどこっちから横からできるようにしとく。で今のがマイナーサードからメジャーサードに行くパターンだね。でこれを理論的に説明するとというコード進行になってるんだな。トニックディミニッシュから解決する。一回不安にさせといて解決っていう感じだね。なんだっけ、If You Should Lose You という曲だね。まあこういうコード進行があったりする時のまあ代表的な、感じだよね。不安にさせて解決する。だからすごい強調されるよねメジャーペンタが。マイナーペンタもまあ同じような理論なんだけどもとりあえずまあ今こういう感じで。でもう一個マイナーサードからナインスに行くパターン。ワンツースリーフォーワンツーとかねこういうのがあるんだけどこれはさっきと違ってここの最後の音に行くまでずっと緊張感が走ってるよね。トニックディミニッシュから半音下がって B のディミニッシュということは G7 ドミナントにいってる。で解決するというパターンなのでちょっと緊張が長くなったりするだね。もともとナインスっていうのはコードトーンではないので、コードの中心となる音じゃなくてお飾りする装飾な音として考えるとなかなかこの音だけじゃ C の感じが出ないのでそこまでどうやって解決うまく持っていこうという感じのフレーズになってフレーズというか作りをしていく必要があります。なのでこのメジャーのブルーノートっていうのはどちらにせよこの音だけをずっと鳴らしててもダメ。この音からうまくどうやって解決させるんだっていうところが必要になってくる。緊張からね安定というところがだからまあ音楽の基本だよね。トニックドミナントトニックでこれにこの6の音を足すとどれぐらいかっこよくなるね。3連符いって8分2度1度6度5度1度という感じ。これもナインスから引っ掛けて入る。ワンツースリーフォー余計かっこよくなるね。まあいいやこのパターンで他のポジションでもやっていきましょう。これも僕は同じようにメジャーサードをポイントにして見ておきます。その半音だからね。ね。開放弦だからとりあえずこっちで6度を足すという感じです。で今度こっちのポジションで見た時こっちのなっちゃうけどここで収めてあげればこういうフレーズでもいいよね。とりあえずまあやっていきましょう。ここの音だね。メジャーサードいってマイナーサードね。これはもうこれ以上高い音弾けないから単音だけになる。ね、これかっこいいあれねかっ
こいい終わりになるよね。なので今日はメジャーのブルーノートの使い方のフレーズをちょっといろんなところで覚えて、次回、アドリブで組み込んでみようかと思います。このメジャーサード域と、ナインス域の2つのパターンをミックスさせてフレーズにやってみましょう。ね。なのでこれは上に行きながら6度。ね、下のラインを引いてあげるという感じです。ね。ここの場合。ね。で、ここの場合。ね。最初の、パターンでも出てきたね。ね、最初の前回の時に出てきたこのパターンだね。ね。で、ここはこの6度と同時に弾けないから単音だけで。ね。で、ここのパターン。という感じになります。なのでここ低いとこ高いとこ、ここの間のところどうするかね。であとここのところ高いところで最後ここでいろんなところの、C だったらメジャーサードを探ってやってみてください。ということで今日は以上になります。こんな感じで楽しく練習していただいて楽しいジャズギターライフを一緒に送っていきましょう。ということで今日の動画いいねと思った方はぜひぜひいいねボタンやコメント欄何か書き込んでいただけると大変励みになります。で特になんとも思わなかったよって方がおりましたらコメント欄に、ごま塩とだけでも書いていただければこれ幸いでございます。ということで3色ふりかけを買うといつもごま塩が余ってしまう私レイダー家ですけども Facebook や Twitter、Instagram などをですね、低頻度に更新しておりますのでそちらの方をフォローしていただきつつですね、おめえさんはよなんか書きやと、ちょっと私レイダー家をいじってみてはいかがでしょうか。ということで皆様いつも温かい応援ありがとうございます。最後にですねスーパーチャットなどをしていただけると私レイダー家のテンションがただただ爆上がりしていきますのでそちらの方もよろしくお願いいたします。ということで最後までご視聴ありがとうございました。ではまた次回もお会いしましょう。バイバイ。